皆さんこんにちは、森崎です。よろしくお願いいたします。今回はドライバーもしくはウッドになるとスライスが大きく出てしまう、そんなお悩みの方へアドバイスをさせていただきます。スタジオでレッスンをさせていただいても、アイアンではうまくボールがまっすぐ打てるのに、ドライバーもしくはウッドになるとスライスしてしまう、そんなふうにお悩みの方は多いです。仮にドライバーを思いっきり振ったとしても、それがスライスになってしまうと結局飛距離は伸びませんし、やはり OB が多くなってしまい、なかなかスコアアップすることもできません。ですので、アイアンがまっすぐ打てる、ドライバーもまっすぐ打てる、そんなように皆さんになっていただきたいと思います。それではなぜドライバーになるとスライスが多く出てしまうかというと、それはドライバーだからというよりは、このドライバーが長いということに一番原因があります。長いクラブになりますと、同じように振っているつもりでも、このようにグリップ、手が先、そしてヘッドが後から遅れてくる、このような一般的に言う振り遅れ状態のスイングというものになりやすくなります。そして振り遅れてしまったフェースを見てみると、やはりこのフェース面が当たるときに右を向いています。こうなってインパクトすることがスライスをする最大の原因です。しかしながら、コースに行くと右に行きたくない、そんな思いでこのフェース面の修正ではなく、ひとまず左に思いっきり振り抜く、そんなふうな対策をしてしまっている方を多く見受けます。仮にクラブを左の方に振り抜いたとしても、それは一瞬ボールの出だしを左にすることはできますが、その後結局空中で大きく右に曲がってしまい、最終的には右のラフや OB に落ちていってしまうということの結果につながります。ですので、振っていく方向ではなく、フェース面をスクエアに保つ、この練習が必要になります。こうやってフェース面をスクエアに保つために、今回は2つのステップに分けて修正をしていただきたいと思いますので、ご紹介いたします。まずステップ1です。ステップ1はビジネスゾーンで行います。ビジネスゾーンで振り終わった形で止まってください。この時にこのフェース面を見ます。フェース面を見て、自分から見てこの傾きがだいたい1時ぐらいの角度になっていればボールはまっすぐ飛びます。しかし、もし振り遅れ状態になっている方は、このフェース面は3時方向に傾いてしまっているはずです。このように終わっている方は、インパクトでもフェース面が右を向いている状態を意味します。ですので、終わった時に1時の傾きになっている、このことが重要です。そして次に、これができたらステップ2です。次は肩から肩の振り幅でボールを打ちます。ここでのチェックポイントは、このシャフトの傾きになります。このシャフトのが傾いていて、グリップエンドがどこを向いているかを見て、このボールがあるターゲットラインを指していれば成功で、ボールはまっすぐ飛びます。もし仮にこのようになってしまい、グリップエンドの先がターゲットラインではなく自分の足元の方向になってしまっている方は、やはりスライスをしているはずです。ぐーっと戻すと、やはりフェース面はインパクトで開いているはずです。肩から肩で終わった時にグリップエンドがターゲットラインを見ている、こうすることで適度にアームターン、フェースターンがされていて、ボールをまっすぐ飛ばすことができます。それでは2つまとめてみます。まずはステップ1、ビジネスゾーンで終わった時に1時の角度です。次にステップ2、ここで終わった時にグリップエンドがターゲットラインを見ている、ここまでできてしまえば、あとはフルスイングをしていただいて結構です。
しっかりとボールはまっすぐ飛ばせるようになっています。コースでスライスが出ていた方はこの練習をすることでまっすぐボールを捉えられるようになり、飛距離も必ずアップします。飛距離がアップすることでセカンドショットで持つ番手も必ず短くなると思いますので、すごくゴルフが楽になると思います。ぜひこの練習をしてボールをまっすぐ飛ばせるようになり、皆さんがスコアアップされることを期待しております。それでは最後までこの動画をご覧いただき誠にありがとうございました。